まります。室内灯は一旦消えます。消灯いたしますのでご了承ください。電源の切り替えのため室内灯が消灯いたします。しばらくお待ちください。私のお客様は足元ご注意ください。ただいま電源の切り替えを行っております。ご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点敦賀です。お出口は右側です。7番乗り場に着きます。後ろから手を離してお待ちください。到着の際は列車から出ますのでご注意ください。乗り換えのご案内をいたします。特急白鷺64号前原行きをご利用のお客様、19時11分4分のお待ち合わせ、行きました同じホームの向かい側です。6番乗り場からの連絡です。京都新大阪方面特急列車ご利用のお客様、特急サンダーバード40号大阪行きは19時